あなた、一体何者なの？え？自分が無能だなんて嘘でしょ？むしろ優秀なはずよ。俺はあの日、本社での出来事を思い出した。誰も俺の言葉を聞いてくれなかったこと。誰も俺を信じてくれなかったこと。俺はうつむきながら小さな声で答える。俺は優秀なんかじゃないですよ。本社には俺より優秀な人がたくさんいますから。俺が少し自虐的に答えると、女上司は首を横に振り、はっきりとした口調で言った。いいえ、あなたは優秀よ。私が言うんですから。そう言い切った課長の目はまっすぐに俺を見つめていた。俺の名前は斉藤直樹、25歳。とある商社の企画部に勤めている。勤め始めて今年で3年目になる俺は、おとなしく、どちらかというとあまり目立つような性格ではない。それでも毎日コツコツと真面目に仕事をして、それなりに評価を得ている。自分の中では忙しくも充実した日々を過ごしていた。しかし、1年ほど前に営業部から来て、新しく企画部の課長になった松平さんのせいで、俺の平和な日々が一変していた。俺は今まで仕事でミスはしたことがなかった。期限までに日を明けては、誤字や脱字、レイアウトの位置などを確認していたからだ。しかし、松平課長になってからというもの、些細なミスが頻発するようになっていった。その度に松平課長から注意された。君はミスがある企画書をよく俺に提出できるな。もし俺がこのミスに気がつかなかったら、君はもっと大恥をかいていたんだぞ。感謝してほしいよ、まったく。松平課長はフロアにいる社員に聞こえるような大声で言うと、俺の企画書をデスクに叩きつけていった。一から作り直せ。期限は今日までだ。俺は、はい、とうなずいて企画書を受け取った。ちらちらと社員が俺を見てきた。俺はその姿勢に耐えられず、うつむいたまま足早に自分の席に着いた。そしてミスの場所を確認していると、こっそりやってきた同期が俺の肩を叩きながら言う。斉藤、あんまり気にすんな。こっちは俺がやっておくから、お前はそれを直しとけよ。俺がぎこちなく笑ってみせると、同期も苦笑いを浮かべて仕事を手伝ってくれた。しかしそれからというもの、どれだけ俺が注意していてもミスは頻発し、次第に俺の企画自体が通らなくなっていった。そしてその度に松平課長が俺を鼻で笑いながら言ってきた。無能な斉藤くんは次はどんな企画を上げてくるのかな。俺が驚きながら振り返ると、松平課長がニヤニヤと笑いながら見下ろしていた。俺がとっさのことで何も言い返せずにいると、今度はわざとらしい大きなため息をつきながら言った。使えないゴミ社員が、お前が使っているパソコンの電気代と印刷している紙代だってタダじゃないんだぞ。無駄に使うくらいなら一回で通るようなまともな企画を持ってこい。他の社員たちも突然の松平課長の怒号に驚いた様子で俺たちを見てきた。突き刺さるような視線や、またか、お前かよという冷ややかな視線に、俺は黙ったままうつむいた。そんな俺を見下ろしていた松平課長は、満足そうに笑うとその場を去っていった。それから俺は松平課長に罵倒される毎日を送っていた。すっかり自信をなくした俺は仕事に行くこと自体が憂鬱になっていった。しかしある日、俺が自分の名前で出した企画書が、なぜか松平課長の名前で通った。今までそんなことはなかったので、俺は何かの間違いかと思って松平課長に聞いた。課長、あの企画って僕が提出したものですよね。どうして課長の名前になっているんですか？俺がそう聞くと、松平課長はめんどくさそうな表情を浮かべて答えた。勘違いするな。あれは俺の企画として提出したから通ったんだ。お前の名前じゃどうせ通らないと思ったからな。そう言い切った松平課長に、俺は何も言い返すことができなかった。他の社員は、
自分の名前で企画が通っているじゃないか。なのにどうして俺の名前じゃ企画が通らないんだ。俺はそう聞きたかったが、すでに松平課長は俺の前から立ち去っていた。俺は悔しさに泣きそうになった。しかし泣く代わりに拳を力強く握りしめた。それから数日が経った頃、俺は会議室に呼ばれた。そしてそこで身に覚えのないミスの責任を押し付けられた。それは俺が参加していない企画で、当然俺の名前もないはずだった。しかし目の前に突きつけられた企画書の責任者の欄には俺の名前とサインまであった。上層部の人たちが真剣な表情で言ってきた。この責任は責任者である君に取ってもらうことになりました。支社への異動です。人事は追って数日内に連絡します。それまで荷物をまとめて待機していてください。俺が真っ青になりながらも隣を見ると、松平課長は神妙な面持ちでうなずいていた。しかし、その横顔がどこか嬉しそうに笑って見えた。俺はすぐに松平課長の仕業だと思い、思わず立ち上がって言った。違います。これは課長が。俺がそう言った瞬間、松平課長が声を張り上げて言った。斉藤君、君は素直に自分の非を認めないのか？そして自分がしでかしたミスを他人になすりつけるつもりなのかね？社会人以前に人としてあるまじき行為だぞ。分かっているのかね？松平課長の発言に上層部の人たちも俺を睨みつけるような、呆れたような視線を向けてきた。俺は開き直った様子で怒鳴りつける松平課長を信じられないという表情で見ることしかできなかった。俺を助けてくれるような人はここには誰もいなかった。その絶望感に俺は言葉を失いながら頭を下げた。申し訳ありませんでした。ミスは自分のせいです。俺が謝罪すると松平課長が困ったように笑いながら言った。部下が大変失礼いたしました。斉藤君は普段から自分の非を素直に認めないところがあるんです。どうかそれには目をつむってやってください。頭を下げる松平課長に上層部の人たちも松平さんも苦労しているんですねと苦笑いを浮かべていた。上層部の人たちと松平課長の話を俺は上の空の状態で聞き流していた。それから数日後、俺は支社の企画部に異動になった。そこはどうやら新設されたばかりの真新しい部署で、課長以下全員が初対面だった。移動先が他の部署ではなく企画部だったのは、俺の今までの実績と実力を上層部の人たちが少しは考慮してくれた結果だと思った。そして翌日、朝のミーティングで若い女性が俺たちに向かって言った。課長の北村めぐみです。よろしくお願いします。俺とあまり年が変わらないか、少し上くらいだろう。北村さんはハキハキとした明るい女性だった。俺はそんな若い課長に驚きながらも、それぞれの簡単な自己紹介に小さく頭を下げていった。新設されたばかりの部署なので、何もかもが一からのスタートだった。北村課長の指示で、まずは自分たちの手でパソコンや周辺機器のセットアップをしていくことになった。俺はもともとこういったパソコン関係にも興味があり、自作するくらいの腕前は持っていた。なので自分に与えられたパソコンと周辺機器のセットアップを慣れた手つきで終わらせていく。そして周囲を見渡して俺は驚いた。みんなてんやわんやしていたのだ。ある女性が、あれ、プリンターが動かなくなっちゃったと首をかしげながらマニュアルとにらめっこをしているし、ある年配の男性社員は、こっちはパソコンがフリーズした。誰か詳しい人はいないのかと周囲を見渡して助けを求めていた。他の人たちも自分のことで手一杯らしく、誰も反応ができなかった。どうやらみんなはこういった機器に慣れていないようだった。それもそうだろう。すでにセットアップが終わった状態のパソコンや周辺機器を使用しているのだから。そして気がついたとき、
俺は反射的にその男性社員に向かって手を挙げていた。それなら僕がやりましょうか。自分はもう終わったので手伝いますよ。俺が駆けつけると、男性社員が、助かるよ斉藤くんと笑いながら言った。俺はぎこちなく笑ってみせると、フリーズしてしまったパソコンを直していく。どうやら接触不良で動かせなかっただけらしく、すぐに解決した。そのままプリンターの設定やネットの接続も終わらせていくと、男性社員が感心したように言ってきた。いやー、すごいな、斉藤くん。こういうの慣れてるの？俺は、はいとうなずいて言う。もともとこういうのが好きなんですよ。自分でパソコンをカスタムしてますから。これで大丈夫です。もし使っていて不具合が出たらまた教えてください。俺が言うと男性社員が笑顔を浮かべて言った。ありがとう、斉藤くん。助かったよ。向けられた笑顔に言われた感謝の言葉に、俺は思わず言葉を詰まらせた。ここ数年、俺にかけられた言葉は、どれも俺を見下すような言葉ばかりだった。俺が黙り込んでしまうと、男性社員が心配した様子で声をかける。斉藤くん、どうかした？俺は慌てて首を振った。そしてなんとか笑顔を浮かべて言う。いえ、これくらい何でもありませんよ。俺がそう答えていると、女性社員が、と声をかけてきた。俺が振り返ると先ほどからプリンターの設定と戦っている女性社員だった。もし斉藤さんの迷惑じゃなければ、私の方も見てもらってもいいですか？え？と、俺が少しだけ驚き、頼りにされて少しだけ戸惑っていると、フロア全体から、俺も、こっちもお願いしたいです。と、次々に声が上がっていく。ここまで頼りにされたことがなかった俺が反応に困っていると、北村課長が苦笑いをしながらみんなに言った。はいはい。斉藤くんの体は一つしかないの。順番ね。北村課長が俺を見て言う。斉藤くん、お願いできるかしら。俺が周囲を見渡すと、みんなが俺を見ていた。ただそれは、呆れや冷ややかなものではなかった。期待に満ちたような、お願いをするように申し訳なさそうな、そんな視線だった。俺はごくりと唾を飲み込んでうなずきながら言った。はい、順番に見ていきますね。それから俺は動かなくなったプリンターや接続ができないパソコンなどのトラブルを次々に解決していった。その度にみんなからすごいな。俺がやるより早いよ。ありがとうございます。と感心と感謝の言葉をかけられた。ようやくすべての設定が終わった頃には定時の時間をとうに過ぎていた。みんながありがとうと声をかけながらそれぞれ帰宅していく。俺は一息つくために自販機で缶コーヒーを買うと自分の席に着いた。そして缶コーヒーを飲みながらパソコンの設定をカスタムしていく。すると誰かが戻ってきた。俺が顔を上げると北村課長が少しだけ驚いた表情で言った。あら、まだ残っていたの？俺はうなずいて答えた。はい、すみません。もう少しだけパソコンをいじりたくて。北村課長はうなずくと隣の椅子に座った。そして笑顔を浮かべて言う。斉藤くん、あなたがいてくれて本当に助かったわ。私からもお礼を言わせてちょうだい。みんなを助けてくれてありがとう。俺は慌てて首を振ってみせた。いえ、たまたまパソコンに詳しかっただけですから。それにみんなにやり方を教えたらすぐに覚えてくれたので、本当に俺は何もしていませんよ。俺が苦笑いをしながら言うと、北村課長が真剣な表情を浮かべて言った。それは違うわ。みんながすぐにできるようになったのは、斉藤くんの教え方が上手だったからよ。私がそばで聞いていても、とてもわかりやすかったもの。話す相手に合わせてわかりやすく説明をするのって結構難しいのよ。俺は特に意識をしていたわけではなかったので首をかしげた。すると北村課長が小さく笑った。笑うと幼く見える北村課長の笑顔に
思わず俺はドキッとした。それからというもの、俺は真剣に仕事に取り組むようになっていた。みんなからの感謝の言葉と信頼が俺の中で失われていた何かを呼び起こしてくれたのだ。そしてその回もあってか、俺の企画が次々に採用されていった。その度にみんなが盛大な拍手をして祝ってくれた。そこには俺を見下す人も、鼻で笑う人も、誰一人としていなかった。その日、俺が少しだけ残って仕事を果たしていると、北村課長がやってきた。少しだけ世間話をしていると、北村課長が真剣な表情を浮かべて聞いてきた。それにしても、どうしてあなたみたいな優秀な人が支社に来たのかしら。本社でも忙しくしていたんじゃないの？俺は松平課長のことを思い出した。そして誰も俺の言葉を聞かず、信じてくれなかったことも思い出した。失礼だけど北村課長に言っても無駄だろう。俺は苦笑いを浮かべると北村課長に首を振ってみせる。俺は優秀なんかじゃないですよ。本社には俺より優秀な人がたくさんいますから。北村課長はそんな俺を見てはっきりとした口調で言った。いいえ、あなたは優秀よ。私が言うんですから。北村課長の言葉に俺は思わず吹き出してしまった。きょとんとした表情を浮かべていた北村課長が少しだけ顔を赤くしながら俺の腕を軽くこづいてきた。斉藤くん、あなたはもっと自分に自信を持ちなさい。あなたの企画書には惹かれるものがある。支社にいてはもったいない人材よ。もしかして、本社で何かあったの？真剣な表情で言う北村課長を前に、俺は言葉を詰まらせた。今までこうして俺の話を聞いてくれる人は誰一人いなかったからだ。俺は小さくうなずくと、北村課長と向き合うように椅子を動かした。そして首をかしげた北村課長に、本社の企画部で松平課長にされてきた仕打ちをすべて告白した。それから何もないまま3ヶ月が経とうとしていた。その日俺は出勤して早々、北村課長に本社に行くよう言われた。意味がわからないまま受付に声をかけると、あの会議室に案内された。俺が不安を感じながら待っていると、上層部の人たちと松平課長、そして重役が数名やってきた。松平課長が俺を見た瞬間、小さく舌打ちをした。俺は途端にみんなのおかげで戻りつつあった自信を失っていった。今度は何を言われるのだろう。どこに異動になるのだろう。俺が不安そうにしているのを見て、上層部の人が優しい口調で声をかけてきた。斉藤くん、そんなに怯えなくて大丈夫だよ。今日は君に確認をしたいことがあるんだ。俺が顔を上げると上層部の人が企画書を差し出して言う。この企画は君が出したものか？とてもよくできている。支社に置いておくには惜しい人材だ。俺は嬉しかったが、松平課長は違ったようで、隣で小さく舌打ちをした。確認したいのだが、これらの企画書はすべて斉藤くんが考案したものじゃないのか？重役の一人がそう言うと、企画書の束をテーブルに置いた。俺が中身を確認していくと、サインこそ松平課長のものだが、内容はすべて俺の企画したものだった。一生懸命考えたものなので、俺は内容のすべてを覚えている。俺は深呼吸をした。そしてまっすぐに重役と上層部の人たちを見ていった。はい、そうです。これらはすべて僕が企画したものです。それを松平課長にすべて横取りされました。ぎょっとした表情で松平課長が俺を見てきたが、俺は無視した。ここまで来たんだ。覚悟を決めて、すべてを話そうと思ってさえいた。しかし、そんな俺の考えとは裏腹に、重役は深いため息をつきながら言った。やはりそうだったか。おかしいと思っていたんだ。
実は君が支社に移動してから松平課長から全くと言っていいほど企画の提出がなくてミスが増えていたんだ。今度は俺が驚いて松平課長を見ると、松平課長は顔を真っ赤にしてうつむいていた。そして上層部の人が教えてくれた。どうやら北村課長から電話があったらしい。北村課長は、斉藤君は優秀です。松平課長が企画を横取りし、ミスも押し付けていた可能性があります。と上層部に訴えかけてくれて、本社は極秘に松平課長を調査したそうだ。すると、普段の松平課長の書類はミスばかりで、パソコンの中には俺名義の企画書が大量に保存されており、企画の横取りが発覚したらしい。唖然とする俺に、重役と上層部の人たちが深々と頭を下げて言う。優秀な人材を正しく評価できずに、大変申し訳ないことをした。すぐに本社に戻すよう人事部に伝えておこう。俺が支社に戻ると、北村課長と同僚たちが笑顔で迎えてくれた。斉藤さん、本社に戻れてよかったですね。いなくなっちゃうのは寂しいけど、向こうでも頑張れよ、と、たくさんの声がかけられる中、俺はみんなに向かって笑顔を浮かべて言う。いいえ、本社勤務は断ってきました。俺が言うと、北村さんたちが驚いた表情で俺を見てきた。俺は苦笑いを浮かべながら言う。上層部の方たちにも驚かれてしまったんですけど、俺はここで皆さんと一緒に仕事がしたいんです。こんな俺ですが、改めてよろしくお願いします。俺が頭を下げると、ポカンとしていたみんなからわっと歓声の声が上がった。その後、松平課長はもともといた営業部に異動になった。しかしそこでも松平課長の無能ぶりが明らかとなっていった。そして職場の雰囲気とみんなからの冷めた視線に耐えられず、あっという間に自主退職に追い込まれていった。そして俺は、本社の企画部を脅かす支社の企画部エースとして、次々に企画を提出しては評価が上がっていった。失っていた自信も戻り、実力と実績もついてきた。そんな俺が北村課長に告白するのは、もう少し先の話。